めちゃダメだよ。いっぱい頑張る。よろしく。お前の力見せてみろ。俺に関わると死ぬぞ。研究室ありますか？ルーントレインの素晴らしさをお教えしますね。俺より弱いやつはいるか？お注射させてください。力を貸しましょう。よろしくお願いします。お注射させてください。警備士なめちゃダメだよ。冒険するにゃ。よろしくお願いします。冒険の始まり。俺がいれば100人力。一人でいいっつうな。力を貸しましょう。よろしく。忍びの道を極めるでござる。はい。頑張っちゃうわよ。よろしくお願いしますね。よろしくお願いしますね。共に戦わせてください。いっぱい頑張る。かわいいね。頑張っちゃうわよ。よろしくお願いしますね。よろしく。戦うの嫌です。リーダーは俺だ。お待たせでござる。冒険の始まり。お邪魔します。私に任せろ。どこへでもお供します。かわいい子いる？よろしくお願いします。イケメンいますか？縄張りは荒らすなよ。私に任せろ。良きに計らえ。立派なアイドルになれるといいな。いよいよだな。私に任せろ。お邪魔します。聞こえるか、弔いの戦うの嫌です。頑張っちゃうわよ。俺がいれば100人力。冒険するにゃ。リーダーは俺だ。たくさん遊ぼう。私に恋してはダメです。面倒見てあげる。
の力見せてみろ。ブーントレインの素晴らしさをお教えします俺がいね。れば百人力。縄張りは荒らすなよ。一人でいいっつうの。縄張りは荒らすなよ。何でも収穫してやら。お邪魔します。戦うの嫌です。あなたのもとに冬が来たわ。俺の言うこと絶対。いよいよだな。俺より弱いやつはいるか。精一杯やります。あなたのもとに冬が来た。バウントレインの素晴らしさをお教えしますね。共に戦わせてください。お前の力見せてみろ。精一杯やります。精一杯やります。たくさん遊ぼう。わしに任せい。ブーントレインの素晴らしさをお教えしますね。こと立派なアイドルになれるといいな。よろしくお願いします。ざっくりアイドルざっくりナースです。精一杯やります。これも運命か。いっぱい頑張る。お待たせモンモでーす。しばらく厄介になるよ。里の子が迷惑をかけてないかい？